今日はアイラインにブルーとグリーンを使ったメイクを紹介します。ボビーブラウンアイブロウペンシルブロンドを使います。毛を埋めるように描いていきます。ボビーブラウンクリームシャドウサンディーゴールドを使います。アイホール全体に塗っていきます。シアーな質感でツヤが出て陶器のようなまぶたになります。ハイライトとして使っても良いです。ディオールアイライナーペンシル254番を使います。目尻の上下にブルーのアイラインを引いていきます。シャネルアイライナーペンシル925番を使います。下まぶたの真ん中のみにつけていきます。マークジェイコブスマスカラ60番を使います。上まつげにブルーのマスカラを塗っていきます。RMS ビューティーシャンパンローズルミナイザーを使います。鼻筋、頬骨、顎、眉間、目頭に塗っていきます。目頭のくぼみに塗ることで横を向いた時の反射が綺麗です。ウカリップ&ネイルバームメロートークを使います。唇を保湿します。 RMS ビューティーリップスティックブレスレスを使います。先に肌なじみのいいベージュ系の色を塗っていきます。RMS ビューティーリップスティックラプチャーを使います。濃いめの色を唇の内側のみに塗ります。ムーポイントフェイスカラーポップシマーを使います。頬骨の高い位置につけていきます。